ようございます。今日は北アルプス三大急登と言われている笠ヶ岳の笠新道、ここから笠ヶ岳に登ろうと思ってます。今新穂高の登山口ですね、出発して行きたいと思います。1時間ぐらい、笠新道の分岐まで歩いて、そこから、まあ、激登りということで、自分の体力どれぐらい持つのかちょっと登ってみないとわからないので、まあ、今日日帰りなので装備軽装なので、まあ、次行くつばくろアテントで縦走しようと思っているので、まあその前哨戦じゃないんですけどね、十分あの急なんでどれぐらいいけるか、まあ試したいと思ってます。笠新道の分岐に着きました。ここからこれ登ってきます。ここ水場も、美味しいです。じゃあこれから登ってきます。4時間だいたい1時間ぐらい、登ってきました、笠新道。普通に登りですね。まあ、軽装備ということもあるんで、結構普通に登ってきてます。ちょうど今西方、隠れてますけど、あれジャンダルムだよね、きっと。違うかな。ずっとジャンダルムの稜線が西方から見えてます。表情楽しみ。もうちょっと晴れてくると嬉しいけど、今日はこんな天気かもしれない。ロープウェイがあの辺かな。ちょうど雲の中に西尾は隠れてます。でもめっちゃいいですね。こっちから見る景色。めっちゃいい。すごろく行った時も見てるんだけど、多分雲の中だったかな、あの時は。石神平まで着きました。今石神平で、ちょっと休憩してまた笠ヶ岳の方を目指します。ここのカール、紅葉が結構してます。なんか片言だいぶなんか晴れてきたんで、ちょっといい感じです。嬉しいです。着地平川の登りがしんどい。着地平前よりもここの方がしんどいね。もう頂上は多分あそこなんだけど、なかなか3時間近く登ってきた後にこれはなかなかです。
景色はいいんだけどね。景色は最高。これで稜線に出たかな。そうだね。ああ、さらに裏、さらに裏はどこ？あっちは四五六方面かな。まだ結構あるね、笠ヶ岳。ライブガスが上がってきてるな。たまに四五六方面が見えるよ。ライチョウいました。ライチョウさん、ちょっと白い毛に変わってます。バイバイ。こんにちは。やった、着きました。まあ、なかなか向こうは西方の方はガスかって、ちょっと笠ヶ岳山荘でご飯とコーラタイムにしたいと思います。一人どなたかいるかなっていう感じ。よっしゃ。
はい、三角点と笠ヶ岳着きました。標高2898m。 やった、うわ、絶景には微妙なところですね。だいぶガスが上がってきてます。山荘のとこがちょうど見えない。またこれ帰らないかんというね。降りたら温泉、ご飯も美味しく、赤さしんど、かっさがったけ、おー、釈子平、あとは、下っていくだけ、もちろん誰もいない、かさがったけ、何も見えません。ということで、ちょっと休憩したら、まあ、降ります。今、だいたい、2時半ぐらいなんで、もう、多分、林道のところ、文京林道前降りたら、もう、5時ぐらいになると思うんで、多分、暗いっす。まあ、最後、撮れたらいいんすけど、新穂高のところで、暗い中で。まあ、通りだけなんで、とりあえず、ここから、エネルギー補給したら、どんどん下ります。壊れかけてる。で、帰りの釈子からの下り。これが泥と苔と、まあ、濡れた石と木の根っこで、もう、全然スピードが上がらずに、今、新穂高の登山センターの降りてきましたけど、もう真っ暗です。ちなみに今日は、ほぼ12時間でした。チャンネル登録もよろしくお願いします。